全英統括本部長筒香取り決まっていない感触？本当にわからない。ジャイアンツを退団した吉友内野手32と交渉している古巣全英の萩原雄大チーム統括本部長46は14か、現状について決まっていないです。感触？本当にわからないと改めて説明した。本人ではなく代理人サイドと交渉を続けているとしできる範囲の中で最大の条件を出しているつもりと強調。実戦から離れているなどの点については全て承知の上ですとし、守備位置は外野、一塁のあたりで考えているとした。国内復帰を決断した筒香は、9日に米国から帰国。巨人も条件を提示して獲得交渉を続けている。スポニチさ、筒香来なくてもレフトの外人は欲しいよ。今のままだとずっと坂本5番だし坂本5番はあんまり合わないから移動させられる選手は必要。スポニチまだ言ってんの。筒香は結局慣れた環境に身を置くのか。ファンはともかくチームメイトは5年も経ったらガラッと変わってそう。スポニチのネタ元はどこなんだ。誰かが吉村に聞いてほしいわ。もううちは撤退したって言ってくれそう。フェイクニュースに騙されて、巨人がまたアホな補強してるって批判してた連中マジで恥ずかしいですなぁしょぼん。結局最初に飛ばし書いたスポニチが大恥書いただけか。それに釣られて記事書いたようわからんメディアもやな。現代以外に1個か2個スポニチに釣られた記事見たわ。筒香はファーストだって。巨人は内野パンクしてるからそら無理よ。相当足が衰えたんだな。ご視聴ありがとうございました。